明るさ暗さを調整して歌ってみたいなって方はね、ぜひね、口角に意識してチャレンジしてみてください。どうも、歌い手研究部部長翔平です。普段は歌い手さんを応援する会社、ファーストステップの経営とボイストレーナーをしています。今回はですね、リールくんのヘッピーベイビーを取り上げていきたいと思いますね。ヘッピーベイビー、名曲キングで歌い手界の一世を風靡したカナリアさん待望の新曲だね。この楽曲ね、2分ちょっとっていうめっちゃ短い長さなんだけど、この中にね、カナリアさんの世界観、カナリアワールドがね、存分に詰め込まれてるんだよ。そしてね、その楽曲を幅広い感情を歌声で表現することができるリーヌくんが歌ってるということで、この2分間のステージをリーヌくんがどのように演じきるのか、今回は歌い手研究部のみんなと一緒に聴いていきたいと思います。このようにこのチャンネルでは歌い手さんの歌唱テクニックや楽曲について楽しくわかりやすく解説しています。見逃したくないという方は今すぐ登録して歌い手研究部に入部してください。あとはね、TikTok、Instagram で歌い手研究部の公式アカウントを開設しました。こちらもね、気になるって方はぜひ概要欄からチェックしてみてください。では早速行ってみましょう。いくよ。めっちゃ自然に乗れるでしょ。ほら、体が勝手に。そう、カナリアさんの楽曲ってさ、イントロからめちゃめちゃ独特で自然に体が乗っちゃうんだよね。そしてそこにリーヌくんの第一声、英語から始まるんだけど、この MV のイラストの通り、この楽曲ってさ、道化師が題材になってるから、リーヌくんもさ、もう少しダーティーな暗めな声質で始まるんじゃないかなって個人的には思ってたんだよ。なんだけど、蓋を開けてみたらめちゃめちゃポップで明るい声質で始まったじゃんね。これでまずおーってなったんだけど、確かによくよく考えてみたら、道化師だってさ、どんだけ裏の顔があったってステージの上では明るくポップに振る舞うじゃんね。そういう意味ではこの表現って道化師そのものだなって個人的には思いました。行こう。さあ A メロが始まってくんだけど、今回ね、まず言いたいのが、特にさ、リーヌくんの滑舌がこれまでよりめちゃめちゃいいんだよ。すっごいハキハキ歌ってるから歌詞がね、めちゃめちゃ耳に入ってくるんだよね。入ってくるっていうか、もう飛び込んでくる感じ。タイトロープは崩れる、壊される、一文字一文字歌詞が立ってるんだよね。その上でブザマニだとか強い言葉の時にはブザマニ、よりアクセントをつけて強めに歌ってるんだよね。これね、もう一回聞いてみて。そういうこと。こっからリズム変わるよ。さあ、出だしからずっとさ、ステージ上でパフォーマンスを披露する道化師のようにさ、明るくポップに歌い回してきたリーヌくん。ただこのセクションの愛も変わらず後悔なんてない、この辺りからね、声質が重たくなって暗い雰囲気に変わっていくんだよね。この声質の明るさ暗さを調整して歌ってみたいなって方はね、ぜひね、口角に意識してチャレンジしてみてください。実際に口角を上げてこういう風に笑顔を作ると声質は明るくなるんだけど、口角を下げていくとだんだんこのように声質は暗くなっていきます。ちょっと今のは大げさだけどね。でね、リーヌくんの声質がこのように暗くなったと思ったら、MV のイラストをずっと笑っていた道化師も急に真顔になるんだよね。世界観すごない？てか、この MV の世界観にリーヌくんが合わせて歌ってるってことなんだよね。そして、サビ、いく。さあ、このサビの勢いすごくない？サビが来たーってリスナーに思わせるこの歌唱の表現力。この仕掛け種としては、サビに入ってから要所要所ポイントポイントでアクセントをより強くね、つけてるんだよね。例えば This This Lover Baby の Baby、 This This Lover Baby、 こんなのに流して歌うんじゃなくて This This Lover Baby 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 のベでガッてアクセントつけてるんだよね。で、その後の愛のそのも愛のその無声音だとか言ったりするんだけど、さしすせそ、
この音をあえて強めに入れることによって、このサビの勢いを演出してるんだよね。で、さらにサビの後半、愛してるのところまたガッて強くなるんだけど、この強さ、荒さを演出するために、リーヌくんね、あえて口を大きく開けて、ここを歌ってると思うんだよね。ただ、その後の好きすぎるでは、また口を小さめに歌って、緩急をつけてる。そうすることによって、一つのサビの中でも、押したり引いたり、まるでね、ジェットコースターに乗ってるみたいに、いろんな感情をね、リスナーに味わわせてくれてるって考えられるよね。これがね、道化師風に言ったら、エモさの仕掛けなのかもしれないよ。次行こう。ほら、また真顔になったよ。さあ、まずね、ここのセクション、リズムが、タッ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 、ちょっと特殊になっていくから、みんな歌うときにはね、リズムに寄り添って歌ってみてほしいんだけど、その上でリーヌくんの歌い回しに注目してほしいんだよ。1番の A メロでは、ステージ上でパフォーマンスをする道化師のようにさ、明るく振る舞ってたんだけど、このセクションではね、悲痛な感じというか、裏の顔がね、少しずつ見え隠れするんだよ。そう、この真顔の道化師のように。あとはね、声質だけじゃなくて、歌のテクニックでもそれを表現していて、ハイファイ恋せよのファイとかね、すごくね、息をたっぷり混ぜたスカスカな裏声であえて歌ってるんだよね。綺麗な裏声で、ファイって歌うより、スッカスカな裏声で、ファイって歌う方がさ、感情的でエモく聞こえるでしょ。ほんと一瞬のことなんだけど、こういうこだわりがリスナーの感動につながるんだろうね。さあ、そして B メロ。ほら、また後悔なんてないのところでさ、より一層ドスが効いてきたでしょ。さらに MV のイラストも暗い世界観というかさ、ダーティーな演出だよね。ワクワクするでしょ。で、最後のサビ、行こう。今んとこもさあ、まだステージは続いてるからね、道化師は果敢にパフォーマンスを続けていきます。ただね、今回も愛してるはめっちゃ強く出しといて、次の好きすぎるでは、好きすぎる。一番以上に息がたっぷり混ざって闇の顔が見え始めます。あとは、これはね、直接歌の表現に関係あるわけじゃないんだけど、本家のカナリアさんのボカロバージョン、海外版のグミっていうボカロソフトを使ってるんだけど、だからか言葉がちょっと片言で、愛してるが愛せてるになったりしてるんだよね。この五感をさ、リーヌくんも再現していて、ここも本家へのリスペクトを感じるよね。このこだわりの細かさは尊敬するよね。最後最後の最後で力強く感情的なハイトーン、素敵でした。さあ、いかがでしたでしょうか。このさ、MV のキャラクターの表情や所作を加味して歌い方を構成していくっていうのもさ、この歌ってみた文化ならではで面白いなって思いました。その上で、その繊細な表現を自由にこなすリーヌくんの歌唱力と、その歌い手さんの表現をかき立てるほど魅力的な楽曲を作るカナリアさん、本当に素晴らしいなって改めて思いました。このようにこのチャンネルでは歌い手さんの歌唱テクニックや楽曲について楽しく分かりやすく解説しています。見逃したくないって方は今すぐ登録して歌い手研究部に入部してください。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。